カムスターマヤです。2週間ぶりのフィリピン語の講座ですね。お元気ですか？カムスタポカよ。今回のレッスンは若者がよく使うフィリピンのスラングのことです。スラングの定義は下に書くので読んでみてくださいね。今回は10個の人気のあるスラングを紹介したいなと思っています。では始めます。まず1つ目の言葉はこれです。チャロ、エチョス、チョスのことです。チャロとエチョスは同じ意味です。はい。エチョスの短くしたバージョンはチョスです。意味は嘘または冗談ってことです。いいですか？例えばこんな感じですね。本当はね、皆さん、明日私はフィリピンに帰国しないといけないんですよ。Uuwi ako ng Pilipinas bukas. Alam nyo ba? 知ってますか？チャラです。そんな感じです。ちょっと演技がうまくないです。はい、私が前に言ったことは全部嘘だって意味になります。チャロと言ったらです。言ったらもう全部嘘になります。いいですか？恥ずかしい、こんなことするの。はい、では2番目のスラングを紹介します。はい、2番目は best です。best というのは best friend、英語の best friend の短くしたバージョンです。best というのは、友達とか知り合いとか親しい人に対する呼び方ですね。でも私は自分のベストフレンドにはベストと呼ばないんですけど、友達とかにはたまに冗談ありでベスト呼ぶかなです。いいですか？もう誰にでも使ってもいいんです。いいですか？人を呼ぶときに使うスラングです。ベスとか、もう親しみを持ちたいなと思ったときには、よく使われる呼び方です。いいですか？おいベスとかそんな感じです。Helloベスとかです。あとはベスpunta tayo sa mallとかですね。そんな感じです。そんな呼び方です。はい、3番目です。いいですか？はい、3番目の言葉はアンサーベです。アンサーベです。アンサーベというのはアノンサーベの短くしたものです。いいですか？アンサーベです。アンサーベは意味がいっぱいあるんですけど、今回紹介するのは一つだけです。いいですか？意味は日本語で言うと、なんて言われたの？なんて言ったの？って意味なんです。同じ、両方ともです。いいですか？例えば、こんな感じです。また私の下手な演技を見てください。おい、nag-usap daw kayo ni mama? An sabi? そんな感じです。ママと話したの？なんて言ったの？なんて言われたの？って意味です。もう一回ですよ。おい、nag-usap daw kayo ni mama? An sabi? です。はい、では No.4 です。はい。anyare のことです。anyare というのは、anong nangyari の短くしたバージョンです。同じことばかり言ってますね、私は。すいません。はい。anong nangyari というのは、日本語で言うと、どうしたの？何が起きたの？って意味なんですよ。いいですか？anyare です。でもこのanyareは何が起きたのかっていうことを聞いてるんじゃなくて、どうしてそんなことが起きたのか、その理由を聞いてるわけです。いいですか？何が起きたのかじゃなくて、起きたことについて聞いてるんじゃなくて、どうしてそんなことが起きたのか、その理由を聞いてます。いいですか？はい、ではまた例文また私の下手の演技に行きます。こんな感じですね。いいですか？お、tumaba ka! Anyare? です。お、太ったの？どうして？何かあった？って意味なんです。いいですか？例えばもう一回、2番目ですね。お、bakit wala ka kahapon? Bakit wala ka kahapon? Anyare? です。な感じ。いいですか？どうして昨日いなかったの？Anyare? なんかあった？とか、そんな感じです。でも、理由を聞いてます。いいですか？アニャレです。私はよくアニャレを使います。はい。
No.5 はい、今回はノースブリードを紹介します。ノースブリードはよく使われます。これ、私の一番気に入ってるスラングの中の一つです。いいですか？ノースブリードですね。ノースブリードは英語ですね。ノースブリードは鼻血のことです。と意味は難しい、大変だということですよ。いいですか？例えばこんな状況で使われるんですよ。例えばね、マヤは日本語ができないんです。フィリピン語とビサヤ語と英語しかできません。で、私の目の前に韓国人と日本人がいます。私に韓国語と日本語で喋っています。何もわからないです。言語もわからないし、意味もわからないし、泣きそうな私はノースブリードという言葉を言います。いいですか？ノースブリード。わからない。例えば、もう一つの状況です。試験を受けてるとき。試験を受けているときですね。いくら何回も問題集を読んでもわからない、答えがわからないときは、ノースブリードって言います。大変難しいって言います。私の説明わからなかったかな？ノースブリードですか？はい、では6番いきますよ。本当は今日は7月24日です。5番までは、7月17日に撮影をしたんですよ。これが乾くまでずっと待ってたからすぐ6番できなかったんです。6番から最後までのビデオが撮影できなかったんです。はい、では今日からまた教えさせていただきます。6番のエクスプレッション、スラングはバハラナです。バハラナです。これはフィリピン人がよく言うエクスプレッション、スラングですね。バハラナです。バハラナの意味は、運命に任す、神様に任す、どうでもいいも運命に任すわっていう感じですよ。例えばね、どうやって使うかというと、こんな感じです。例えば私は学生の設定です。いいですか？はい。じゃあ、明日私は試験があるのに、でもずっと遊んでて、勉強ができなかったから、明日私はどうやって答えるんだろうな。バハラな。っていう感じですね。はい。もう運命に任す。もう落第してもいいわ。もう落ちてもいいわ。もう仕方ないからもう運命に任すっていうのがバハラナっていう意味ですね。バハラナです。いいですか？で、他のバリエーションもあるんですよ。例えば、バハラなsi Batman とか、バハラなsi Lord とかですね、神様に任すとか、バットマンに任すです。なんでバットマンかというと、私もわからないです。でも、バハラなsi Batman を言う人も多いんですよ。でも私は、どっち言うかな？私もバハラなsi Batmanかなです。はい、バハラなっていうのは、運命に任せっていう意味です。いいですか？バハラなです。もう仕方がないから運命に任すっていうことです。はい、では次いきますよ。はい、では7番と8番は英語なんですよ。はい、これは人気です。人気です。はい。じゃあ7番はフレンドゾーンですね。フレンドゾーン。フレンドはお友達っていう意味ですね。友達で。ゾーンはそのゾーンのことです。日本語では。はい、フレンドゾーンです。これはどんな状態かというと、例えば私には友達がいます。で、その友達のことを好きになってしまいました。でもあの友達は私のことは友達だけとして見てて、私のことを好きになれないから私の状況、私のコンディション、シチュエーションはフレンドゾーンですって言います。いいですか？フレンドゾーンな子とかですね、私はもうフレンドゾーンされました。もう私は友達と付き合えないって意味なんです。友達のままだけです。フレンドゾーンです。フレンドゾーンかはフレンドゾーンされましたか？されたことはありますか？はい、では8番いきます。8番はこれと大体似てますね。シーンゾーンですね。シーンゾーンです。シーンは見るの過去分詞じゃないですか。で、ゾーンはそのゾーンのことですね。いいですか？シーンゾーンというのは例えば FB とか、いろんな SMS で、好きな人とかでもいいし、友達でもいいし、彼らにメールを送った。いいですか？メールを送って
彼らは自分のメールを見てくれたんだけど、読んでくれたんだけど返事がなかった場合は seen zone されましたっていう意味なんですね。な seen zone です。な seen zone です。例えば Facebook をよくしている方々には多分これ seen という言葉見たことがあるとは思うんです。例えば誰かにメールを送った時にはあの人がもう自分のメールを見られたっていうことを分かるんですよ。チャットの下の方に見てたら seen っていう言葉が書いてあります。 SEEN です。それが seen です。 seen zone のなんていうかな、オリジンですね。始まりです。seen zone です。seen されましたっていう意味です。いいですか？な seen zone な子です。seen zone です。いいですか？はい、では、いきます。では、9と10、最後ですね。9と10は forever、永遠のことです。いいですか？はい。9番目は walang forever です。walang forever。wala っていうのはないっていう意味ですね。で、forever は永遠っていう意味です。walang forever というのは永遠がないっていう意味です。いいですか？で、これの反対は my forever ですね。my はあるっていう意味です。で、forever は永遠のことです。永遠があるっていう意味です。どういう意味かというと my forever は終わらないっていう意味ですね。終わりがないっていう意味です。いいですか？でも walang forever は終わりがあるっていう意味です。いいですか？例えばどうやって使うかというと、まずは my forever です。今は日本では暑いんですね。暑いというのはフィリピン語で覚えてますか？それはmainitですね。mainitです。で、mainitの名詞、なんていうかな、基本形は init ですね。init。で、こういうふうに使うんです。日本は暑すぎます。もうずっと暑い。もうずっと暑いです。My forever ang init sa Japan。日本の暑さは forever がある。終わらないっていう意味です。My forever ang init sa Japan です。My forever です。いいですか？ My forever。はい。あともう一つ。どうやっていいかというと、例えば、渋滞ですね。渋滞。フィリピンの渋滞はすごいんですよ。やばいんですよ。マニラの渋滞は多分何時間かかるとは思うんですよ。私はマニラに住んだことがないからわからないんですけど、本当のことは。でもフィリピンのニュースで見たら3時間とか4時間とか渋滞が続くっていうニュースが見たことがあります。はい。それは、これをどうやってトラフィックと関係して言えるかというと、マニラではトラフィックは forever があるっていうことを言います。はい。My forever ang traffic sa Manila。マニラではトラフィックが永遠がある。終わらないって意味なんです。いいですか？ My forever ang traffic sa Manila。My forever ang init sa Japan。日本の暑さは永遠がある。もう終わらないです。いいですか？はい、その反対は walang forever ですね。この walang forever はよく恋愛関係で使われます。例えば私は独身で彼氏がいなくて旦那さんがいない。本当一人の子です。一人暮らしで私誰もいない。私のことを愛してる人がいないです。で、私の前にラブしているカップルがいますね。もちろん私は羨ましくなるんですよね。彼らを見ながら、大丈夫。そのラブは今だけやから、後で別れるでしょ。walang forever です。これは失恋された後が彼氏とか彼女がいないの苦い気持ち、だから苦い心を持っている方々の一番好きな、エクスプレッション、スラングになると思います。walang forever。終わる。絶対終わるって意味です。永遠がないです。意味わかりましたか？はい、では今回のフィリピン語のレッスンはここまでにします。次のレッスンには多分フィリピン語スラング2を教えたいなと思っています。いつになるのかが私はわかりません。でも私はちょっとだけ報告があるんですよ。私は多分、来週か再来週から、自分の
日常のブログをアップしようかなと思ってます。なぜかというと、私の友達はフィリピンに帰ってて、お話し相手がいないんですよ。話し相手がいないから、フィリピン語とかビサヤ語が全然使えないから、もうブログを通じてもうフィリピン語とビサヤ語が忘れられないように頑張って自分一人でブログをします。そして私のお母さんとお父ちゃんは私のことはずっと心配してるから、私の動画、日常の動画が欲しいということで、来週からブログさせていただきます。見たい方々ぜひ見てください。なぜかというと、ブログではずっとフィリピン語とビサヤ語と、たまたま英語で喋るので、この3つの3カ国語の練習ができます。ではまた次のビデオで。Paalam po, maraming salamat. Mayaです。